揮すると第2波以降が安定します。行く先対策に防御無視や特攻持ちを1枠、雑魚散らしに範囲アタッカーを1から2枠、隠し玉用に瞬間火力、バースト必殺を温存。立ち回りの目安。第1波、手札確認プラスゲージダメ。無理にポイント稼がず温存重視。第2波、迎撃ポイント効率が上がる想定で主力解禁。バフ火力の順で格殺を狙う。